神回。突然の桜吹雪に遭遇しました。本当にびっくりです。こんなこともあろうかとカメラを携えていましたから、偶然にも撮れました。世界初の、寒天頂アーク。間違えました。私的に派初の桜吹雪アーク。とにかく、素晴らしい映像をどうぞ。1分40秒あたりが特にすごいです。顔面に何度か桜の花びらが直撃し、すごく痛かったです。この突風に煽られた、桜の花びらが凶器となることを、初めて知った日でもありました。最後に一言。散る桜、残る桜も、散る桜、ご清聴ありがとうございました。